おはようございます。ジンダと申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。これはですね、まあ、先日、ね、2023年1月24日に知ったんですけど、ドラゴンクエストタクトあるじゃないですか。あのスマホゲーのですよ。はい。あれが、とあるコンビニとコラボしました。コンビニとコラボってすげえことだよなって思うんだけど、そしてね、そのコンビニの名前は、なんと、ローソンですおぉローソンとドラゴンクエストタクトがコラボしてて、まあ、なんか、クーポンとかね、もらえるみたいですね。で、その、ね、コラボ記念として配られたモンスターが、キラーマシン2! 本日は珍しい装備を使いたいと思います。賢者の杖、赤。威力の杖とドラゴンの杖をね、マジックダブルスキャンして生まれる賢者の杖の一つです。メギラ、エンマの杖、レッツゴー!お供はダンスのこと、イバラドラゴン!ドラゴンに固められたこの2体なんですけど、この2体じゃないと発動しないとあるものがありまして、今回動画を撮っています。まあ、過去にやったこと、やられたことがあるのか。さあ、ドラゴン2体に引き寄る、賢者。灼熱のね、もう見たらわかるように、もう炎ばっかですよ、こっちの攻撃は。まあ、とりあえずね、普通に攻めます。まずは普通に攻めます。この2体じゃないと発動しない必殺技があるんですよね。さあ、アーショック。問題はね、イバラドラゴンが食らうことだ。だー、イバラドラゴン異常に食らったやついる。しゃあないわな。さあ、いけ、イバラの体で締め付ける。よいしょ。攻撃面はあまり良くない。やめてね。じゃあ、避けましょう。ここは避けよう。だー、いったー、いっと。こちらも返します。高火力呪文。ガイッタ呪文。メギラ放射行くぜーガオいいねいい火力出んなマジで火力これこそ本当の火力よね。まあ、賢者の杖の中ではマイナー、何してんの賢者の杖の中では、マイナーな部類に入るんですよね。どうしても賢者の杖、赤ってのは。まあ、威力の杖とドラゴンの杖だからな。まあ、ここは普通に攻めて、攻めのスペシャルカードを使って、次のターンぐらいにちょっと専用技をね、出したいと思います。スパッと綺麗に。まあ、打撃にちょっと弱いのかな、賢者も、イバラドラゴンも。来た!メギラ!いけ!この効果力はやばい!この効果力はやばすぎる!火に強いく、あ、ちょっと待って、火に強いく、ね、このコングヘッドですらね、140だからね。普通に強いわ。アサルトロー?せーの !1、2、3! OK! いいよ!ちょうどいい感じにとどめ狙えそうだな。まあ、物理に対してはね、どうしてもダースドラゴンがめちゃくちゃ、おお、いい避けいい避けイバルドラゴンまで受けだ !3 番なのにお前あー、灼熱の息を吐いたー。まあ、いいでしょう。よろしい、では使いましょうか。このチームの技を。このチーム、ダースドラゴン、イバラドラゴン、じゃないとできない技。レッツゴー!発動しましたよ。お?いや、ちょっと待って、それ聞いてない。ねえ、嫌な予感がするんだけど。いったー!ちょっと待って、やめて、避けろ、頑張れ!おー、危ねえ!危ねえよマジでびっくりした。必殺技行くぞ。究極灼熱奥義火炎竜、3匹のブレスが合わさって竜が現れるぞ。炎の竜突進、よいしょー。へー、めっちゃヒヤヒヤした。どうしようかと思ったよね。一匹ずつ紐解いていくと、イバラドラゴンって結構初期の頃からいるんですよ。モンバット1の頃からね。はい。で、身の守りが一番高いんですけど、打撃に弱いという弱点を持ちます。
何を言ってんのか分かんないと思うんですけど、身の守りが高いんですよ。でも打撃に弱いっていうね、異端児です。凄まじい異端児です。言っちゃえば。もう、属性耐性もね、大していいわけじゃないんだよね。氷なんて弱点も弱点、大弱点ですよ。うん。見ててください。ほら。氷は弱点も弱点、大弱点みたいなところあるんで、まあ、恐ろしいほど気づいて、ちょっとやめて。ちょっとやめて、雷もダメなんだって。雷も割とダメだぞ。イバルダゴン強い体勢、ちょ、なんか、今回のパーティー大丈夫？クラ入れます？今日実況の調子も良くないし、クラ入れるか、おい。メギラ！これで打点を出せばいい。やばい！ 173 はやばい。いやでもね、とどめは残しておきたいから、燃え下がる息を吐き出す！これ、火炎竜できねえかな？いけるでしょ？火炎竜でいきましょう。もう。ダメ感大丈夫かな？おーっと大丈夫か？それ以前の問題が起こるぞ。まあでも勇気が溜まったんで、最悪ね。最悪なんとでもなりますよ。多分。多分ですよ。ちょっと自信なくなってきたわ、俺。大丈夫かな？なんかめっちゃ動かれてるけど。めっちゃ食らってるけど。まあでも通行受けても耐えるってことは確定した。いきます！これを見るためだけにね、今回のチーム組んだとこまでも過言ではない。行くぞ！究極灼熱ルーティー、火炎竜、炎の竜、発生！行くぞ！くらえ、せーの！よいしょ！オッケー！オッケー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 ！なんでいつも HP がギリギリで勝ってるんだ？あれ？なんか嫌な音がする。これ続かないな。この動画続かないぞ。ウケるよ！どうしたってんだい！こんなところにやってきて！V カッターの V は勝利の V！ ああ！ゲリオン！何しに来たんだ、ゲリオンよ。ゲリオンもうこの前の動画で出てるから、君、なんだったら。さすがに今回は出番ないな。まあさっきの背景も背景だったんでね、呼び出そうと思います。ドラゴンにはドラゴンを、ね、火炎竜には、竜の王を、闇の覇者。まあここはスパッと突破させてまいります。さあ、竜たちの前に現れたドラゴンの王。でもお前、黒笛では、竜じゃないんだよね。とりあえず、まあ、一旦目は攻撃しないんで、あいつ。その性質上、こっちはポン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 攻撃当てていきたいところなんですけど、どうしても、ああ、早いね。随分と早いわね。おたけびからどうなる誰ああ、情けないそれは情けないわうっそーんまあ、いいでしょう。ね、メギラ撃ってもね、竜王にはさすがに、普通の竜王にはね、さすがに効かないんですよ。ベギラマみたいなもんですから、竜王にベギラマ撃ってるようなもんですからね。めっちゃ効いたわ。めっちゃ効いたわ。かなりご利用してたわ。どうしようかな。いや、翼で仕掛けます。ちょっと迷ったんだけど、これ緑で行くことになるよね。止まってるから。あー、そうだね。さあ、ここをちょっと固めないと厳しくなってまいります。後々の試合展開が。まあ、マックスは取りました。あとはね、竜のね、勇気の量が多いんで、それがきついところ。よっしゃ、オッケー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 。まあ、負けてないのがいられませんよね。シャープ2だよ。こいつさ、だいたいさ、モンバット実況者のさ、シャープ2とかでさ、出てくる魔王よ。こんなに負けとったらね、まあ、3年ぐらいやってる僕の、ね、品がね、薄れますよ。何？もともと品なんてない？なんだって？よく聞こえなかった。まあ、4ターン目まで耐えて終わりです。スパッと行かせてもらいますよ、ここは。スパッとね。さあ、復讐と行こうや、ダースドラゴン。はい、オッケー。お前がね、竜王より苦戦した。ダースドラゴンや、キースドラゴン。
でもメギラが一番打点出るんだね。すごいね、メギラの威力。300そんなに出るんだ。耐性持ちで。波動ウー。ここまで竜王一度も攻撃をしていません。なんと、攻撃という行動を一度も取っていません。バーン様みたいな言い方してるけど。これワン、でもね、一旦目に2体止まってたのがあって、わお。わお。ちょっと待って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 。身動きできない。身動きできないとは一体。一体全体どのになってんですか、ちょっと。身動きできないと。メンマの杖、珍しい技打ったね。さあ、エンマの杖、行くぜ爆発弱いなぁ、エンマの杖。なんか締め付けられてんだけど、竜王。おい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 、情けない。情けないって、情けないって。めっちゃ情けない。竜王情けないわ。白目竜王に無傷で勝利。無傷の勝利です。ありがとうございます。いよいよ来ましたね。もう、パーフェクト勝利。パーフェクトです。1ダメージも食らわずに勝ちました。なんじゃこりゃ。いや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 。いくらシャープ2で倒される魔王だからってさ、ノーダメージで生かされるっていうのはちょっとかわいそすぎないか。情けないなぁ。やっぱ竜たちの王なんて情けない。所詮そんなもんか。雑魚いもんな、ニクロブレでも。通常形態を、まあ、散々罵倒し尽くしてきた僕に何が起こるかわかりますか？鉄槌です。怪しいなこれ。マジで怪しい。さあ、赤目になって帰ってきましたよ。それは赤目にもなるわな。あ、もう体も充血してるもん。もういかに浸透といったところでしょうか。で、問題は、こいつが冷たく輝く息なんて打ってくるんですよ。冷たく輝く息は、イバラドラゴンが先ほどのように吹っ飛んでいったり、ダンスドラゴンもちょっと弱いんだよね、氷に。弱点ってわけじゃないけど、ちょっと弱いんだよな。さあ、ただし、このメギラがすごいでるぜ。ゴー、いけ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 。554はやばい。ギガネイン一発分じゃん。あ、やばい。引きちぎりやばいな。主人公に行ったか。避ける可能性ありますね。十分。いた。いた。避ける可能性はあるんだけどね。今回は無傷とはいかんか。避け、痛い。いや、賢者。え、回避率いくつや、お前。結構あるやろ。賢者のローブも着てるから回避率は結構なもんなんですけどね。避けません。やばいなぁ。さっきのツケが全部待ってきた。いや、ここでさ、締め付けてくれれば、全然あるよ。さすがにないか。いや、行きます。そうしないと冷たく輝く息で散っちゃう。いつもの自分なら勝ってますね、結構な頻度で。まあね、こいつもこいつで、全発の森レンタルに負けてますからね。全発森レンタルに負けてますから、大した敵ではないと思っていますよ。よし、オッケー。最悪のパターンは回避したね。オッケー、いいよいいよ。で、4ターン目に確定防御できるから、なんとかそこまで耐えてくれれば、確定防御できるターンまで耐えてくれれば全然いける。火炎竜とかどんぐらい出んのかなって気になるんだけど。一回火炎竜打っていいかい？素直に気にならない。火炎竜どんだけ出んのか。さあ、三位一体行きましょう。いや、火炎竜だいぶ出るでしょ。もう。竜王も驚いてるでしょうね。さあ、究極灼熱奥義火炎竜。その身に刻め！燃えろー！せーの！うわ、902！結構出る！やっぱ結構出るね。波動ウー、あ！これ、どうしような。いや、これさ、こっちじゃない？確定防御はできます、確かに。でも、さっきお遊びであんなことやってしまったんで、勇気を貯めないとダメだ。多分溜まるでしょう。あ、全然溜まる、余裕だわ。
メギラ、オッケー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 、メギラ発動ゴー。マイナーな杖とはいえやっぱ威力はやべえな。さらに締め付ける。おっとおっと、やるのかやるのかお前ほい。まあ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 耐えますよ。あと余裕です。賢者が全然耐えてくれるし、ダースドラゴンも硬いし、まあ吹っ飛んでくのはイバラドラゴンだけですよ。大丈夫です、うん、イバラドラゴンイバラドラゴン本当にな、イバラドラゴン本当に何なんだあいつイバラドラゴンね、耐性がザルすぎる。おー外したわイバラドラゴンの耐性がザルすぎるぞ。まあさすがに相手が相手森デンタルで勝てる相手にねこんなチームが負けるわけないってな。それにしてもイバラドラゴンがいろんな技で今日吹き飛んだな。イバラドラゴン君の体勢どないなってんの本当に。弱点ばっかりやな隣を見習ってくれ